皆さんよろしくお願いします。哲学徒です。バルハラ実況続きやっていきたいと思います。アージル、ステラいらっしゃい。今日も飲んでいく？いや、実はたまたま近くに寄ったから来てみただけなんだ。そっか。それで自宅にこんなボトルがあったんだが、宝の持ち腐れなんでな。あなたは古い酒が好きだと言ってたから、もしよかったらと思ってな。本当に？なんてお礼を言ったらいいか。ありがとう。何？礼には。ニュースキャスター速報です。ん？アポロ信仰信託銀行が閉鎖され、約30人の市民が校内に閉じ込められています。何者かが銀行のメインデータベースから情報を盗もうとしたことで、防犯システムが作動した模様です。今朝この銀行では、そんなセイが大丈夫だといいけど。ああ、いらっしゃいジェイミー。こんばんはジェイ。アポロ信託銀行のニュースは見たかい？ちょうど速報が流れたところ。ずいぶん大事になってるみたいね。聞いたところによると、今日暴動があったらしい。銀行に閉じ込められている市民に関する暴動らしいが、うまく解決することを願おう。そうね。ついさっきギルが慌てて飛び出していったけど、そうか、ウサギが遅れたか。この人絶対に何か知ってる。何にしましょう？マーズブラスト。すぐにお持ちします。お、マーズブラスト。またマーズブラストですね。ブロンソンエキスロック、フラナガイド4。あ、デルタパウダーも入れるのか。カルモトリンを2個でブレンド。で、電気強かな。マーズブラストです。あ、これだよこれ。いつも思うんですけど、マーズブラストってネーミングはどうなんでしょうね。マーズっていうと赤を想像するけど、これは黄色っぽい。だってマーズは火星、火星は別名赤い惑星ですよね。 VR 信じられない。むにゃむにゃむうちおい、この子はストリーミングちゃんって名乗ってました。自分の生活を24時間365日生放送してるんです。多分まだカメラが回っていると思うから、話には気をつけた方がいいかもです。そうか、アドバイスをありがとう。話は変わりますけど、今日一日中爆発音みたいなのは聞こえませんでした。超音速ドローンのテストはあったらしいが、それが軌道からそれたと聞いた。ってことはボス、あの爆発音は超音速ドローンです。そいつはいいな。爆竹よりみんなで何の音だろうって話してたところなんです。ああ、なるほど。一般人はソニックブームなんか聞いたことないからな。ドローンが音速の壁を突破した際にとても大きな音を出した。この地区でそんなテストを？そうなんだ。だから何か裏があるのかもしれない。ふーん。ギルがここにいたらどんな顔したかな。あいつは銃声って言い張ってたから。もし心配なのか。ちょっと、いつも何の前触れもなく何日もいなくなっちゃうから、結局何事もなかったかのように帰ってくるんですけど。心配じゃないわけじゃないんですけど、もう慣れちゃったっていうか、案外世話の焼けるやつなんだな。そうです、案外。銀行に閉じ込められた人たちは大丈夫だと思いますか？銀行が閉鎖されたこと自体は以前にもあった。だが今回はどこか妙だ。妙ってどこが？わからん。時間帯のせいかもしれんし、ニュース番組がいつになく大騒ぎしているせいかもしれない。思い過ごしだといいが。そうですね。何か心配事でも？昨夜来てくれた女の人が今日銀行で用事があるって言ってたんです。私はお客さんのことを心配するなんてからでもないけど、でもまあ考えないようにします。何か飲みます？そうだな、もう一杯もらおうか。シンプルなやつがいい。ビールを頼む。了解。したらビールを作ってきますかね。あ、
デルハイド。どうぞ。どっかで読んだが、ビールは人間の歴史において大きな役割を果たしたんだってな。ええ、その話はよく知ってます。すごく興味深い話。ざっくり言うと、社会が発達していく過程においてビールの醸造が重要な役割を果たしたんですよね。お酒は宴に欠かせないものだった。昔の人は杯を交わすことで絆を深め同盟を結んだ。時間とビールが十分なだけあれば、やがて社会は大きくなる。ずいぶん詳しいな。いえ、知ってるのはそれぐらいです。チル、ブレインアップロードについてはどう思う？脳をアップロードするってやつですか？そうだ、自分がまだこっち側にいるのに自分をアップロードして何の意味があるんだろうな。脳をアップロードすれば新しい自分がサイバー空間に存在することになる。なのに自分はまだこっち側にいる。自分じゃない自分がどこか別の場所にいるっていうのは変じゃないか。なるほど、面白い話。そうですね。クローンみたいなものかな。サイバー空間にいる自分が現実世界の自分を見つけるようなことがあったら、もう一人の自分に話しかけるってどんな気分なんでしょうね。それだけじゃない。いろんなシチュエーションに自分のコピーを置いておけるとしたらどうだ。コピーのそれぞれに異なる経験をさせて、どう変化していくかを観察できる。それを見るのは辛いかもしれませんね。ああ、病気の人が自分の脳をアップロードしたするとしたら、いや、そんなことしても病気のない世界に行けるわけじゃなく、生きている肉体がこっち側に残るだけですね。黎明期のブレインアップロードに関する記事を読んだことがあるが、脳を徹底的に強烈にスキャンするため被験者は事実上死んでしまうらしい。怖いですね。脳が焼き切れるんだとか。うわ、データも破損したりして結局使用不能らしい。とんだ無駄死にだ。その後ブレインアップロードの研究は中止された。確かその後は脳を容器に入れたまま生かすプロジェクトが始まったんじゃなかったかな。水槽の中の脳みたいですね。そういう話題に興味があるんですか？暇な時そういうことを考えているといい時間つぶしになる。さてと、話せて楽しかったよジェル。私もです。またいつでもどうぞ。ギリアンが戻ってきたらよろしく伝えてくれ。またのお越しを。封終わった。少し残っていくか。表はまだ騒がしいようだぞ。ありがとうございます。でも帰らなきゃ。家でやらなきゃいけないことがあって。ほう、注文したナロカモモジュールが届いてるんですけど、取り付けがまだ終わってなくて。ナロカモ、そいつは結構値が張るんじゃないのか。ええ、実は母親に買ってもらったんです。メガクリスマスのプレゼントは何がいいかってしつこく聞かれてて、何もいらないってずっと答えてたんですけど、もう4年前から毎年聞かれているので、じゃあせっかくだしと思って4年分全部まとめてもらうことにしました。そうか、もう27なのに親にそんなプレゼントを頼むなんて変ですよね。母親は気にしてないさ。7日もで何の模様替えをするんだろう。基本プランで契約しているので、壁紙と布1枚です。なので布の方はこたつにしました。部屋にこたつがあるのか。こたつを知ってるんですか。お前が知ってる方が驚きだ。布団は今じゃ一般常識だが、こたつはややマニアックだ。寒くなってきてヒーターだけじゃ心もとなかったら、ね、狭い空間で快適に過ごすことにかけて日本人は達人だからな。いつか招待してくれ。7日もがをお前がどう使うのか見てみたい。そうですね、ビールでも飲みましょう。ダースはもうラメ、無理、疲れた。まだいるんだ。この子はどうしましょう。心配いらん、私に任せておけ。わかりました、すみません、押し付けてしまって。気にするな。じゃあ上がります。ボス、また明日。気をつけて帰れよ。はい。お、ミスゼロでなんとか乗り越えることができましたね。新しい通知はリマインダーありませんと。
冬だというのに授業は扇風機を欲しがっている。扇風機を買えば少しは集中できるようになるだろう。7日もで部屋をカスタマイズできるようになりました。7日もって何？部屋を華やかにしてくれるもの。へえ。買い物なんかいろいろ出てきたのかな。メガクリスマスツリー。まあ買い物は今回はやめときますかね。さあおかえり汁、うん、ホワイトナイトに殴られたを涙が止まらない。誰か聞いてくれよと。はい、毎日こんなことばっかりだストリーミングチャンスレバーテンが可愛かったっすなってすげえ自己中っぽかったけど、アポロ銀行。ほう。速報を待とう。アポロ下銀行が封鎖。全が最高レベルに。あ、これで7日もがいじれるんですね。アバウト、カスタマイズ。あ、これ200円とか200ドルとかかかるんだ。こたつ。はい、じゃあ次回また続きやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。どうもありがとうございました。哲学とでした。